大変光栄に思います。汝はよくやった。騎士の美徳も備えている。さあ行け。準備をして劇の開幕を待つがよい。皇女殿下へと捧げる敬虔な心を私は誇りに思います。雄夜浄土全土を覆う暗雲は皇女殿下率いる従者の私たちが必ずや晴らしましょう。ありがとうございます殿下、それに英雄たちも。それでは私はこれで失礼します。ああそうだ、もし必要でしたらこの先の扉の合言葉は英夜の序曲です。覚えておいてください。おいら、わけがわからなくなってきた。何の芝居をやってたんだ。この場にいる者は誰一人として私の資源を理解できないのかしら。愚昧ね。お嬢様は皆様がバカであるとおっしゃっています。それは訳さなくてもわかります。それから誰がおバカなのかもよくわかりました。ふむ、皇女殿下が前に言っていた用事とはこのことでござるな。なら急ごうぜ、行こう。え、待てって、一体どうなってるんだ。それ早く、それの序曲。そうだ、早く閉じよう。また変なところに飛ばされなきゃいいけど。図書館？私たちどうして図書館にいるのでしょう。苦心し探した我が宿敵よ。無意で軟弱な公女とはあなたのことかしら。バカバカしい、私に勝てると思っているの。先ほどあなたからにじみ出た恐怖と気の迷い、私にははっきりと見えていたわよ。フィッシュルがもう一人いるぞ。あれってお前の影か。影？ええ、確かにそういう関係ね。負けを認めに来たのかしら、エミちゃん。う、あなた、そこの夜ガラスはオズよね。よろしい、私も長いこと待っていたの。オズという大書記官が聖国の栄章を雄夜浄土に持ち込んだと聞いたわ。おそらくあなたのことよね。恐縮です、お嬢様。なんであいつのことをお嬢様って呼ぶんだよ。ご覧の通り、あの方もお嬢様です。お嬢様である以上、私のご主人様でもあります。違いますか。筋は通っておるな。雄夜浄土とは一度入れば
二度と戻れない場所。ここに来たということは、私の支配を受け、霊属するということよ。オズに至っては、私を不快にさせる予言書を持ち込み、愚かな神家たちに、その茶番を信じさせた。とはいえ、オズであることに変わりはない。私のそばに来なさい。フィッシュルは、オズと組まないと。お嬢様からそのように認めていただき、恐悦至極です。それでは、お言葉通りそちらへ。オズ、どこへ行くの？向こうへ行っちゃいましたよ、フィッシュル。あなたが飼っていたカラスですよね。今は私を非難してる場合じゃないでしょ。オズ、何を惑わされているの？彼女の言葉を信じないで。ユーヤ浄土は自由と演劇の聖地でしょ。大間違いよ。ユーヤ浄土はそんな遊園地のような場所ではないわ。いい？ここは現実を直視できない人のための墓場なの。あなたはここに埋葬される。そして私は共に作り上げた想像上のオズと一緒に永遠に王城で暮らすの。墓場、あなたが一番知っているはずよ。なぜ夕夜浄土に雨が降っているのか、なぜこの楽土には本物の歌声がないのかを。あなたよ、全部あなたのせい。おかしいわね。つまりあなたのせいでしょ、エミちゃん。これほど壮大で虚構に満ちた王国を想像しておいて、結局は耐えられないのね。自分が想像したものに動揺して、いくら逃げようとも自分を変えられないなんて。あなたがここに溶け込めないから、私が降臨してその代わりを務めるの。夕夜浄土はもはや私のもの。あなたに指図する権利なんてないわ。私は。エミちゃん、あなたは軟弱な愚か者。この世界を支配するのにふさわしくないわ。出て行きなさい。おい、いい加減にしろ。見事に自分に罵倒されているようですね。あなた、ずっとこの件で悩んでいたのでしょう。マナ、何ですかその顔は。私、ふっ、まさか負けを認めるわけじゃないですよね。認めたくないけど、彼女の言う通りかもしれない。いや、考えを整理するでござる。皇女殿下、なぜここへ来たのか覚えておるか。カズハ、拙者は稲妻の剣客で、お主の安全を守るために。そしてここにいる皆はお主の呼びかけに応じてやってきたものでござる。自分の墓場を持つっていうのもなかなかクールな響きだな。でも残念ながら夕夜浄土は墓場なんかじゃない。深淵、へえ、友達ができたようね。でもそれで私に勝てるの？私はあなたにとっての恐怖と闇であり、長年逃れられなかった悪夢。私を前にあなたは何もできない。違う、まだまだ負けてない。私こそ真の勝者よ。絶対にあなたを後悔させてあげる。
焦らず一歩ずつ着実に進もう。心を落ち着かせることで勝利につながるでござる。行こう。しっ。いざ。風の行く先を。行こう。いざ。風の赴くままに。いざ。火花を散らせ。それ。はっ。取れた。ふっせ。ごめん。水面に映るのです。
また占いの力が働いたようです。結果は私の知っているフィッシュルの大勝利ですね。ありえない。あの悪夢のような図書館から抜け出せるなんて。下がりなさい。今もまだ私が負けると思ってるのかしら。あなたは私のことを見下し、弱く小さいと思い込んだ。確かにそのような日々を過ごしていたこともある。だって私は現実を直視できない。毎日夢ばかり見ている臆病な人間だったから。けど今わかった。この現況を目にした瞬間、あらゆるものを理解したわ。そこにある息を呑むような現像を見たかしら。壮大で美しい、それこそが私の想像力であり力の根源でもある。あなたは傲慢に見えるわ。だって暗いものはいつだってそうだから。でもそれは間違っていた。あなたは完全な公女じゃない。私の影に潜む独りよがりの塵のような存在。あなたこそ負け犬で足を引っ張っている張本人よ。軟弱ゆえにトゲだらけで、臆病ゆえに自暴自棄でごまかそうとしている。そんなあなたこそ私より弱い。さあ返してちょうだい。な、何を。私のものをよ。雄夜浄土、王城、民、それと私の最も大切な仲間、オズボ。ああ、お嬢様がこれほど流暢に立派なお言葉を話されるとは。真の公女へと成長されたのですね。よくもそんなことが言えるわね、この裏切り者。いえ、お嬢様、私がもう一人のお嬢様についたのは、皆様にあることを証明するためです。ご存知の通り、私オズは断罪の公女フィッシュルに付き従います。お二人ともフィッシュル様なのであれば、どちらに付こうと問題はないはずです。しかし私がもう一人のお嬢様についても、お嬢様は自身の身分を見失いませんでした。なるほど、賢い立ち回りでござるな。私の身分。フィッシュルというのは何を意味していると思いますか。ん？これはお嬢様への質問です。フィッシュルは人生の落語者であり、恐れを抱く臆病者よ。空想の先にある嘘にまみれた不完全な自分に向き合えない人。いいえ、違います。フィッシュルは私。おお、理解がお早いですね。え、それだけ。その方が正しいのです、お嬢様。フィッシュルは断罪の公女ですが、いつもそうであるとは限りません。時に勇敢で誇り高く、時に臆病で弱いところもあります。フィッシュルはまさにあなた自身です。好奇でありながら平凡であり、腕利きの冒険者なのに友達はあまりいない、不思議な王国の公女殿下。フィッシュルとは臆病であって強き者。他人のたわごとを恐れながらも他人に畏敬されることを強く望んでいるお方。
そして何よりフィッシュルは常に心の中で自制をし、何度も自分に負けてきました。ですがその度に立ち上がり、自らの歩みを止めてこなかった人です。フィッシュルの名にふさわしい人物はお嬢様を除いて他にいません。この名は複雑でありながら単純な記号であり、夢と自由の素晴らしさを指しています。追従する者がいようといまいと、エミちゃんこそがフィッシュルなのです。フィッシュル、すなわち無意識に資源を心の中に書く賢き者。我が民に自由を与え、古き法則にとらわれぬように。雄野浄土を作って私たちに居場所を与えてくれたこと、また潜在意識に従って聖国の栄章を書き残し、いずれ光が訪れることを信じさせてくれたこと、感謝いたします。さあ殿下、暗闇を受け入れ元の姿に戻りましょう。の場所、つまりフィッシュルの心に戻ったみたいですね。来たか、皆の者。おお、この感じ。ああ、我が神家たちよ、聞こえたかしら、私の呼びかけが。うむ、聞こえたでござるよ。元気になった途端すぐ騒がしくなるんですから。オズの言う通り、今日は私が真の心を取り戻し、雄野浄土へと再び君臨する偉大なる時。今をもって宣告する、雄野浄土へようこそ。めでたしめでたし。ある嵐の夜、少女は図書館の中で進むべき未来の道を見つけた。少女は自身に言う。自らの夢の国を作ろう。石を拾って城と町を作る。山と海を開くのだ。そして同じ夢を持つ全ての魂にこう伝えた。全ての非現実的なものに誇りを持て。我らはこの世界よりも上にある。なぜなら完璧に輝く我らの国は小さくも近畿の楽土である。今日は本当に素敵な日だわ。自分を取り戻すことができ、真の皇女になれた。それに雄野浄土が本当に現れるなんてね。とはいえ、心の中に潜むネガティブな感情が消えないことは理解してる。大丈夫、この弱さを抱えながらでも戦っていける。だって私はもう気づいたから。手にしたものがこれほど特別で素晴らしいものだってこと。フィッシュル、外の劇場が完成したみたいだぜ。見に行かないか。パイモン殿、どうかお言葉にご注意ください。おう、わかった。皇女殿下、よかったら見に行ってみないか。進化の身でありながら栄光ある偉大なこの皇女のこと、あざ笑ったのかしら。ええ、今日は雄野浄土にとって記念となる日。思う存分楽しみましょう。お嬢様がおっしゃりたかったのは、
皆々が持てる限りの熱意を捧げ、夜の聖地がこの世に降臨することを祝そう。いいから、フィッシュル語に逆翻訳しないでくれ。このような国でしたら演劇もきっと面白いでしょうね。私が気になる謎ももうすぐ解けそうです。あ、そうだ、オイラたちまだやり残したことがあったよな。じゃあ公女殿下に、オズ、また後でな。承知しました、また後ほど。もう一回幻妖野郎に連絡してみようぜ。もしもし。あれ、幻妖野郎じゃないのか。そっか、私たち会ったことなかったわね。島の外にいる人と連絡したいんでしょ。でも今はまだダメだから、あなたの通信を遮断させてもらったわ。え？人に聞くよりまずは自分で調べて答えを見つけた方がいいでしょ。深き夢を表す不思議な幻境は人間の心の本質を映し出すものなの。自分の目で全て見極めてみなさい。物語が終わった時にまた感想を聞かせて。おい、今の誰なんだ。おかしいぞ、なんで今の人オイラたちと幻妖野郎の連絡を遮断できたんだ。それにどうしてお前の感想を聞きたいんだろう。ダメだ、オイラには全く意味が分かんないぞ。なんか怖くなってきたな。でも安心しろ、どんなことがあってもオイラがお前を守ってやる。ずっとそばにいてやるからな。オズ、とにかくソナありがとう。お嬢様、私は責務を全うしたまでです。お嬢様に仕えることができ光栄に思っています。ではあなたに劇場へ同行する栄誉を与えるわ。お嬢様の仰せのままに。いらっしゃい、ようこそ。君があの名高き旅人か。それに最高の仲間パイモン閣下。うわぁ、なんでオイラたちの名前を知ってるんだ。島の賓客のことくらい知ってるに決まっているさ。なぜなら私は。お前は。私こそ名高きボヤ劇団の団長さ。名高きって言われても聞いたことないぞ。構わん構わん、今知ってくれたんだからな。
念入りな準備を終え、ついに私たちの舞台劇、剣を持つ王女が初演を迎えた。劇は5幕で構成され、それぞれ前半と後半に分かれている。いいところに来てくれたな。どうぞかけてくれ。序幕がじきに始まるぞ。さて、舞台裏にてまだやることが残っているので、私はこれで失礼するよ。ボヤ劇団が全力をかけて演じる舞台劇、いざ開幕。とくとご覧あれ。爆弾持ちすぎたのかな。人の夢は黄金に値する。そう聞いた悪竜が夢を食い尽くすため王国にやってきた。夕下は青物か肉か、ちょうど王と姫は言い争っていた。両方とも召し上がればいいのにと姫の最も忠実な侍従は考える。しかし所詮無名の者、誰も彼の考えなど気にしない。悪竜が来たのはそんな時だった。あの反論はなかなかだったな。まるで劇の一幕みたいで計り知れない力を感じたぜ。邪魔にさえならなけりゃ燃え盛るような伴奏をつけてたかもしんねえ。みんながまた集まって劇場も完成した。この感じ最高だよな。せっかくの機会だ、思いっきりはっちゃけようぜ。黄金の夢、一体どんな味がするんじゃ。黄金の夢、一体どんな味がするんじゃ。おっと、王宮の地面はデコボコじゃ。危うく着地に失敗するところじゃった。おお、いよいぞ、たまらん。小さき人に大きな夢、満腹の予感じゃ。悪竜、何故この地へ。悪竜、礼儀がなっとらんな。わしのように先見の明を持つ竜は善竜と呼ぶべし。同族は財宝に目がないが、それよりも価値あるものを見つけた。すなわち人の夢じゃ。空腹だろうとなかろうと、人は心に夢を作り続ける。実に不思議じゃ。夢は黄金よりも価値あるものだと人は言う。黄金よりも価値あるものがわしを満腹にできるかどうか、一日かけて見極めよう。空腹のせいで目つきが悪くなる。はよ食わせい、小さき王。何時と家族の命が惜しくば、帝国通りに犠牲を捧げよ。
矯正のごときその目は腰抜けと勇姿も見分けられぬ飾り玉か。気高さと夢は世が一生をかけて追求するもの。これしきの脅威のためには捨てぬ。され悪竜よ、渡すものなど微塵もないわ。なかなかの勇気じゃが、よく考えてから発言した方が良いぞ。犠牲と滅亡を天秤にかけてまた決断を下すがよい。わしは郊外で眠るとしよう。日没までに良き魚を捧げよ。なければ直々に行く。ただしその時正殿は石窯となり、王宮は食堂となる。新たな発見ね。悪竜は王宮を去った。郊外で一休みしながら王の晩餐を待つのだ。威厳ある王は屈することなく舞台を作り悪竜を倒そうとしていた。王国を守るため夢食いの悪竜を私が打ち砕きます。娘よ、己の身分をわきまえなさい。姫なのだぞ。わがままは通らぬ。戦場は主の居場所ではない。王宮の寝室にいよ。陛下の教えなのに、気高さと夢を諦めぬことを忘れたのですか。私は姫であり戦士でもある。王国の民と苦楽を分かち合わねば。悪竜が迫る中、高みの見物をしていられませぬ。戦士である前に姫であろう。娘を危険な目に遭わせる父親はどこにもおらぬ。それにほんの数年前まで主はまだ古いしきたりな。陛下ご安心を。必ず姫様を守り抜いてみせます。功績も名声もない主の弦にどうして安心できようか。仕方ない。王国の名高き勇者たちを姫に同行させるとしよう。王国の名高き勇者は3名とも腕利きで武勇に優れていた。彼らは城外で順番に天井の時を待っていた。異形の作り手、武勇に名高き英傑、勇者コウ。数ある功績と冒険談は万人に歌われている。ろう者を除けば王国に彼の名を知らぬ者はいない。友よ、俺の功績を知らない？じゃあ耳を澄ましてよく聞けよ。見ろ、この貴重なマントには長い物語がある。さ、策略で勝てるなら成功法など無駄。量刑は一朝一夕にはなせない。ろう者を除けば王国に彼の名を知らぬ者はいない。さ、策略で勝てるなら成功法など無駄。量刑は一朝一夕にはなせない。見ろ、この貴重なマントには長い物語がある。友よ、
俺の功績を知らない？じゃあ耳を澄ましてよく聞けよ。さ、策略で勝てるなら成功法など無駄。両刑は一朝一夕にはなせない。友よ、俺の功績を知らない？じゃあ耳を澄ましてよく聞けよ。優柔不断で慎重すぎる作詞勇者オツ。しかし彼は幾度も危難を乗り越えてきた。及び腰との批判もあれば、思慮深いとの称賛もある。ただ騎士は小難しいところが簡略化されているの。及び腰との批判もあれば、思慮深いとの称賛もある。見ろ、この貴重なマントには長い物語がある。さ、策略で勝てるなら成功法など無駄。両刑は一朝一夕にはなせない。さ、策略で勝てるなら成功法など無駄。両刑は一朝一夕にはなせない。お、恐れているだと？私だって百戦錬磨の勇者なんだぞ。経験豊富な竜殺しの総称勇者兵。竜殺しなんか野菜を切るより簡単だよなって、俺だけ？彼は過去の戦利品を並べながら、その伝説を詳しく語る。見ろ、この貴重なマントには長い物語がある。勇者たちは皆闘志満々の様子である。凝った肩書きね。一体どんなこだわりなのかしら。最近は本の中の肩書きで名を彩るのが流行りのようです。知らなかったわ。私の見識不足ね。よく来たな、勇者たちよ。困難と危険に満ちた旅になるが、武運を祈る。過去の勝利に誓って、今日も必ず成功を姫様に捧げよう。俺がいれば心配いらない。悪竜ごとき朝飯前だ。悪竜など恐るるに足らず。策を立てれば悪竜は長いを恐れてすぐ立ち去るでしょう。どっちも一理あるけど、お手並み拝見のチャンスはないかもな。俺が無数の竜を殺してきたのは有名だろ。悪竜も恐れてとっくに逃げたんじゃないか。こうして姫は忠実な侍従を連れて、三人の武勇名高き勇者と共に、すぐさま悪竜討伐に赴いた。旅人にパイモン閣下、いかがでしたか？ぜひご感想を。ふむ、改善の余地があるってことかな。書き留めておこう。とにかくまだ4本の舞台劇が島で上演される予定だ。皆の力を結集して作り上げた舞台をとくとご覧あれ。注目前の3幕、好きな方を選んで見てくれたまえ。3幕を見終わった後に注目の大決戦が開演する。こうご期待。まだ4幕あるらしいぜ。島で舞台を見かけたら見に行くか。
よっ、はい、それ、はっ、はっ、早く砕け散れ、欲張れ、よいしょ、ボンボン待て、それ、よっ、はっ、はい、わめきなさい、それ、はっ、はっ、よっ、はい、それ、目には目を、よっ、よっ、ヤクサのリン、はじけろ、結晶せよ、よっ、はっ、早く、よっ、よっ、よっ、砕け散れ、はい、それ、よっ、なかなか、よっ、それ、早く、それ、よいしょ、ボンボン爆弾、ふっ、よっ、へい、ほい、わめきなさい、
よそれ、はい、かかれ。わめきなさい。それ、はっ、はっ、よ、結束せよ。それ、ジャッジメント。貴族たちの古いしきたりなんて聞き流してちょうだい。いつか私みたいに何百条ものしきたりを暗記させられても本気にしなくていいから。フィッシュルの矛盾は自我にあります。でも幻影が一つしかないという前回の推測は少し強引だったようですね。幸いあの劇を見た後、彼女はようやく自分と和解することができました。まあ宮廷大魔導士の肩書きはしばらく取れそうにないですけど。
罪人にも幸運な時ってあるのね。視界が開けたわね。腐敗物をついばむカラスも時に魔が差し、己に属さぬものを欲張って食う。解明者よ、教えたまえ。鈍色に支配されし者を。しでかしたな、お前たち。ここにあったのは姫様のためのケーキだぞ。業務上横領罪だ。長官、私は甘いものに目がありませんから、疑われても仕方ありません。俺なら正々堂々と奪って食うから盗みなんかしないぜ。もし僕が盗み食いするならクリームしか食べないよ。悪くないわね。昨日は当番じゃないので盗んでません。長官、ご存知の通り、もし私なら棚の方を食べてましたよ。呆れた物言いだな。どいつもこいつも弁の立つ。解明者よ、見つけたか。鈍色に支配されし者を。罪人にも幸運な時ってあるのね。それ。
わめきなさい。やっ。目には目を。よっ。それ。よっ。開けたわね。よっ。よっしゃ。はっ。よっ。よっと。貴族たちの古いしきたりなんて聞き流してちょうだい。いつか私みたいに何百条ものしきたりを暗記させられても本気にしなくていいから。
世に生まれし者はいずれ重荷や責務を背負う。解明者よ、教えたまえ。ここで責任を負うべし者を。天気晴朗、休憩にはもってこいの日だ。ふう、ずっと見張りしてたら足が棒になっちゃった。あ、そこの人、ちょっと代わりに見張っててくれない？え？ああ、なんかかわいそうだし、代わってやるよ。君、僕に見張りを押し付けといて、自分はここで休憩。もともと今日の当番は俺じゃない。そんなわけないだろう。僕が来た時見張ってたじゃないか。俺もたまたま通りかかって代わってくれって頼まれたんだよ。そしたら見張りのそいつはパラソルの下へ休みに行った。私とセピロス剣術について学びたい？パラソルの下？解明者よ、見つけたか。責任を負うべし者を。新たな発見ね。飛び去った悪竜は縄文近くで休むことにした。昼間なのに守衛がおらん。死を恐れたんじゃろうか。悪竜が堂々とここで休んでいるとすぐに
姫様一行が追いついてきた。最初に悪竜を見つけたのは最前列で道を切り開く忠実な騎士だ。それ。最初に悪竜を見つけたのは最前列で道を切り開く忠実な騎士だ。なんて傲慢な悪竜だ。姫様に近づけないと私は陛下に約束した。作詞の言はもっともね。無謀な戦いをしてはいけない。なんて傲慢な悪竜だ。姫様に近づけないと私は陛下に約束した。なんて傲慢な悪竜だ。姫様に近づけないと私は陛下に約束した。旅立ちの時自信満々だった策士ならいい手があるかもしれない。何せどんな困難や危機も無事に乗り越えてきたらしい。無謀なものは無謀ゆえに損失を受けた。お考えの深い策士こそ知恵を持つはずだ。万全な策がないまま悪竜に挑むべきじゃない。忠実な侍従は気を抜かず見た情報を他の者に囁いた。悪竜が休んでいるうちにじっくり策を練りましょう。すると姫は悪竜を起こさないようそっと近づいた。策士の言はもっともね。無謀な戦いをしてはいけない。あなたが悪竜に気づいたおかげで主導権を握れるわ。もったいないお言葉です。責務を全うしただけですから。貴族たちの古いしきたりなんて。いいえ、賞罰を公平に与えるのは当然のこと。名誉を謙遜する必要はないわ。策士がついてきませんね。よろよろと歩いて何か困りごとかしら。悪竜の災いを鎮めるいい案があるそうです。良策が多すぎて迷っているのやも。しかし何を言っても慎重な策士は無言のままで冴えない表情をしていた。勇者様、悪竜はすぐそこ。どうか妙策をご教示ください。妙策？予想した状況とかけ離れていて策の修正に時間がかかりそうだ。かまやせん。夕方まで策を練るには十分な時間じゃろう。悪竜が喋った？たぬき寝入りで私たちが引っかかるのを待っていたのね。勇者オツはすっかり怯えて慈悲を請うように地面に突っ伏した。そしてごめんなさいとつぶやくと躊躇なく城門へと逃げていった。新たな発見ね。姫と忠実な侍従は慌てて後を追い、残された悪竜は失笑してしまった。国王と来たら
散々抵抗しよると思ったが、なんとも愉快で腹いっぱいじゃ。忠実な侍従に逃げた搾取を探させ、姫は悪竜の監視に戻った。忠実な侍従に逃げた搾取を探させ、姫は悪竜の監視に戻った。シュチ肉林に女、平和な時代は実に良かった。姫様のためにあの悪竜を許さない。まさか搾取は口だけで役立つ策なんて出せないの？ならどうやって国の平和を守れば。搾取が見つからず血気盛んな若者が不覚を取っていませんように。まさか搾取は口だけで役立つ策なんて出せないの？ならどうやって国の平和を守れば。奇襲で討伐できたはずが、今はあちらが英気を養って待ち伏せている。搾取が逃げたせいで私の侍従も後を追っているわ。守衛のいない城の門は開け放たれて無防備な姿を晒している。遅れてきた老練な守衛は酔っていたが、足取りはしっかりしていた。搾取が見つからず血気盛んな若者が不覚を取っていませんように。シュチ肉林に女、平和な時代は実に良かった。シュチ肉林に女、平和な時代は実に良かった。裕福な家の偉い奴らは俺たち小物の苦労なんだ知る由もない。何が悪竜で搾取だ、でたらめに過ぎんさ。目も耳も衰えて手は震えるし腰も痛い。絶対に俺の出る幕じゃないよな。若い守衛が小さな教えを受けたが、王国を守りたい気持ちは変わらなかった。姫様のためにあの悪竜を許さない。姫様のためにあの悪竜を許さない。姫様のためにあの悪竜を許さない。搾取は尻尾を巻いて逃げ出すし、酔っ払いの先輩も信用できない。僕しかいない。前線に立って危機に瀕した王国を救い救い。腹か、まさか。ダメだ、我慢できない。あ、逃げた。変なものを食うなと散々言ったのに、やっぱりお腹を壊して。劇はまだ終わっていないのに、誰か代役を探さないと。守衛が逃げたぞ。劇がまだ終わってないけど、代役を探すなんて。おいらたちも探してみ。あそこに守衛がいるぞ。彼に聞いてみようぜ。逃げ出した劇団の役者を見てないか。ああ、見たよ。あのバカ、こんなに素晴らしい舞台への出演を不意にするなんて。僕はな、僕だって出演したかったのに。だけどチャンスがなくて。なら今がチャンスじゃないか。劇団の稽古は見たことあるけど、やっぱり本物の役者じゃないし。けどお前は本物の守衛だぞ。逃げた奴は前線に立ってまで行ったのに、急にいなくなっちゃったんだ。そんな、
舞台劇を鑑賞する観客の願いを守るのも守衛の役目だろ。でもこれはお前の念願の出演チャンスだろ。みんなが待ってるんだ。迷ってる暇はないぞ。早くこいつを連れて行こうぜ。この流れならこうかな。この流れならこうかな。悪竜よ、僕の挑戦を受け入れろ。よいぞ、その腕、善竜たるわしに見せてみよう。激戦の幕が切られたところに忠実な侍従がやっと戻ってきた。策士が見つからず、血気盛んな若者が不覚を取っていませんように。策士が見つからず、血気盛んな若者が不覚を取っていませんように。あ、一歩遅かった。私は姫様を守らねばならないのに。嘆いても遅い。すでに悪竜は彼に興味を持ってしまっていた。無謀な行動に出た守衛の夢を悪竜はいとも簡単に飲み込んだ。ねえ、普段から自分の力を見極めていればこんな結果には。腹を満たすほどではないが、満足できる前菜じゃ。量は寂しいが、味は称賛に値する。食前の楽しみがこれほどあれば、晩餐はさらに美味になるじゃろう。悪竜は皆の叫びに耳も貸さず、舌鼓を打って城門から飛び去っていく。新たな発見ね。今日の塔、泣く夜ガラスが空を行く。ふむ、元凶の概念は全く異なっておるが、ある種の共通性が秘められているように感じるでござる。よし、下の句は雨降りやみて虹を残さんにしよう。
よいしょ。視界が開けたわね。砕け散れ。よっと、よっ、そこ、よっ。用意はとっくに。これ。こいつはどうだ？これ。計画は立てたの？
よいしょ。よっと。よいしょ。
やった。視界が開けたわね。視界が開けたわね。
やっ。姫様一行は悪竜の追討を誓い郊外にやってきた。忠実な侍従が先頭で文句も言わず総称の荷物を運ぶ。自称百戦錬磨の竜殺しの総称は彼を見下すが、侍従はそれを受け流す。無数の竜を殺めてきた彼に対し、私は無名の侍従、二運びくらいしかできません。石の中のこの剣は秘宝中の秘宝、選ばれし英雄にしか操れません。百戦錬磨の竜殺しの総称が剣で悪竜をどう裁くのか、実に見ものです。その時村で一休みしようと悪竜が舞い降りてきた。どれどれ、黄金の夢はどこじゃろうな。早く。どれどれ、黄金の夢はどこじゃろうな。悪竜よ、俺の肩書きを知るならばさっさと去るがいい。使い古された決まり文句じゃの、笑ってしまうわ。俺は見識があるから大目に見てやる。だが気をつけろ、俺が真の力を見せた時後悔しても遅いからな。実力もないくせに大口を叩きおる。真の実力があるならば前流たるわしに見せてみよ。そこへ尊いお方も足跡をたどってやってきた。よくも俺の名声を怪我してくれた。熟練者に恐れるものなし。悪竜を王国から追い出すのは私の役目。悪竜を王国から追い出すのは私の役目。尊い姫様よ、悪竜に挑む許可をくれ。幾度も戦い宝を手にしてきた俺にとっちゃお安い御用だ。許します。凶暴ですからどうか気をつけて。
谷に潜む毒竜を倒した時の財宝から一番貴重なのを選んできた。このマントがあれば誰にも俺が見えまい。人混みの中から奇襲されようとしてるとは思わねえだろ。強いのかと思いきや、無意味な潜伏とは。もしやこれは茶番か。臆病者が逃げようとしておるだけやもしれん。透明マントで隠れた彼を誰が軽眼で見つけられるのか。よくも俺の名声を怪我してくれた。熟練者に恐れるものなし。立ち去るよう促したのに行為を無にするとは、さすが悪竜だ。奥の手を使わせて後悔しても遅いぞ。無駄に頭を絞らずとも、見せるものがあるならばさっさと見せろ。ここじゃ不便だ。向こうでな。悪竜は何も言わず、笑ったのか笑わないのか、ともかく彼に同意した。罪人にもこんな時ってあるのね。悪竜はすぐに総将が指定した場所へ降り立つ。姫様とその忠実な侍従も小走りで後をかけてきた。総将は逡巡する。何か策を練っているらしい。体力と気力なら王宮の奴らに必ずしも。悪竜よ、見せてやろう竜殺しのやり方を。豚の中の悪竜だ。思ったより大きい。でも怖くないよ。総将は逡巡する。何か策を練っているらしい。悪竜よ、見せてやろう竜殺しのやり方を。悪竜よ、見せてやろう竜殺しのやり方を。表現を超え山を登り、秘境に潜り、強欲な竜を撃ち、俺は真の英雄にしか握れない唯一の宝剣を手に入れた。察するならばこの場を去れ。さもないと鋭利な宝剣は竜の鱗をも貫くぞ。小賢しい真似を。小人よ、無駄な努力はやめい。わしはかばさんし叫んぞ。剣を抜いて思う存分切ればよい。野次馬の村人たちは珍しがった。腕が鳴り、正体を確かめんとする者もいた。立ち向かう農民、農具に慣れた手は果たして剣の束を握れるだろうか。おい、飽きてきたぞ。早く戦えよ。豚の中の悪竜だ。体力と気力なら王宮の奴らに必ずしも劣らない。体力と気力なら王宮の奴らに必ずしも劣らない。あ、ダメだ。力には自信があったが、こいつは無理だ。渾身の力を込めても石の中の剣は微動だにしなかった。姫様と忠実な侍従はそれぞれの理由で挑戦を見送った。黙って見てきた悪竜もついに我慢の限界に達す。
争いにはもう飽いた。いつになれば真の腕を見せてくれるんじゃ。先延ばしせずに今すぐ剣を抜くがよい。竜殺しの早朝は言いなりになどならない。熟練の竜殺しなんぞどこによる。口だけは確かに他より回るがの、総称などと笑わせおってそこな子供に聞けばよい。何時のことを見抜いておるわ。悪竜の言う通り、小人の小人も鎧の下の本心を見抜くのだろうか。なんだ、なぜ私が舞台に。みんなどうして私を見てる。あ、歌の中の悪竜だ。思ったより大きい。でも怖くないよ。歌の中の悪竜だ。思ったより大きい。でも怖くないよ。ピカピカの鎧、なんで震えてるの。そんなに口を開けてるのに何も話さないの。感触は本意ではないが、せっかく届いた歌詞に手をつけん道理はないの。悪竜は大口を開けて竜殺しの総称の夢を飲み込んだ。ち、思った通り、腐り果てた夢は理想的な食べ物とは言えぬ。こやつの夢は腐ったリンゴ、食うても歯が浮くだけじゃ。ああ、総称が負けてしまいました。戦いの話はただの自慢だったのね。饒舌は彼を救わなかった。夢を失った無力な竜殺しの総称だけを残して悪竜は飛び去った。